ミニマリストデスクツアー2026。皆さんこんにちは、トキマルです。今日は仕事場紹介していきます。去年ね、デスクツアーしてるんですけど、ちょっとアップデートがありまして、だいぶね、デスク周りがシンプルになりましたので、その様子を紹介していきたいと思います。それでは早速行きましょう。はい、なんということでしょう。これだけになりました。はい、もうね、ラップトップ1台になりましたね。これが大きな変化です。で、一応こちらにあるのは AirPods ですね。はい、AirPods Pro 3かな。うん。で、ちょっと文庫本、かなりね、分厚めの最近文庫を読むのが好きで、ちょっとこんなに分厚いんですよ。うん。文庫本というのは分厚ければ分厚いほどいいみたいなね。なんかそういう話もありますけども、僕だけかな。うん、分厚ければ分厚いほどいい。でも、鈍器のような、この厚み。うん、これをね、読み進めているわけです。仕事中は邪魔になるんで、ちょっと他のところに置いとくことが多いんですけども。うん。かなり大きく変わりました。で、だいぶエクストリームになりましたね。で、またね、結局こっちに、こういうスタイルに戻ってるっていう感じなんですよ、ただ、結局。前あったのは、おそらくスタンド、そしてキーボード、そしてマウスというね、その3点セットアップがあったと思うんですけど、最近はその3つを外して、もう手放してですね、MacBook 1台のスタイルにまた戻りました。はい、今日はその経緯を話していきたいと思います。長い目のベルで受話器を取った君って、今日出ないと思ったでしょ。今日出ないと思ったでしょ。出るんですよ。今日顔出ない回だと思ったでしょ。油断したでしょ。出ますよ。出ますから。やっぱりテーブルの上のものが少なくなるとこういう感じになりますね。もう遊びが増えるんですよ。もう歌だごっこってのが自分の中でもう流行ってて、大体ね、もう朝は5時間ぐらいこの歌だごっこをやってます。はい。仕事1時間の歌だごっこ5時間って感じ。それで大体もう僕の1日は大体過ぎていきますね。だからあまりにもそのテーブルの上のものが少ないっていうのも結構困りものなんですけども、でもやっぱり宇多田ヒカル、ファンとしては、やっぱりそういう歌だごっこがね、思う存分できるってことは結構素晴らしいことなんで、だからちょっとそれをやっていきたいっていうところで、机の上はね、なるべくもう少ないもので暮らしていきたいなと思っています。一旦戻ります。はい、ちょっと気を取り直してなんですけど、キーボードとスタンドとマウスを手放した理由ですね。で、まずそもそもその3点セットを入れた理由としては、やっぱり腱鞘炎に僕なってて、結構この冬の時期になるとね、腱鞘炎になるってことが結構起きてました。で、それはいろいろ分析した結果、やっぱりキーボードの位置と手の位置、そしてディスプレイが低いっていうことが問題だったってずっと思ってたんですよね。で、もちろん、それが結構大きな原因として聞いていたことではあったんですけど、それ以外にも調べていったら、やっぱりその自律神経系が、その寒さによってやっぱ弱りやすくなると。で、僕はやっぱ毎日ヨガをやっていたりとか、基本的に体を動かしているので、簡単に、そういう手首がね、硬直して、それで腱鞘炎になるってことは起きないだろうって自分の中でなんとなく思ってたんですよ。で、やっぱりおそらくそういう一つが原因ではなくて、その寒さだったりとか、その手の柔軟性だったりとか、あとはストレスですね。そういうものが複合的に合わさってなってたんだろうなと思ってて、で、1週間、封印してみました。はい。1週間ですね、このマウスとキーボードとスタンドを封印して生活するってことをやって、このMacBook 1台だけで生活するってことをね、やっていきましたね。で、その1ヶ月間何も問題が起こらなければ手放そうと決めたわけです。で、昨年の実はもう11月ぐらいから、11月の半ばぐらいからですね、そういうもう3つを封印して、家では使わないっていう方法をやってきました。
で、僕最近カフェで仕事をすることが多いんですよ。で、やっぱり移動していたりとか、このホワイトボックス以外のとこで結構転々としてたりもするんで、カフェがね、仕事場に結構なってて、で、そのカフェで移動して仕事をするときには当然、重いキーボードとですね、マウスを持っていけないと。スタンドも持っていけないと。持ち運べるサイズではあるんですけど、やっぱり持ち運ぶには重いので、持っていかなかったわけです。なのでもうこれ1台で、仕事してるわけですけど、そうなってくると、それで全然できてたんですよね。で、むしろ、このキーボードをというか、この同じ環境で、この MacBook を使えるっていうことの方が大事なんじゃないかなって考えたわけです。で、つまりこのキーボードのですね、打ち加減というか、キーボードを打つ感覚、そしてそのキーの配列というものを統一しておくこと。この方が、これが一番大事なんじゃないかなと思って、で、そうなるためには、やっぱり外付けのキーボードを使わないっていうことがね、ポイントになってくると。そういう考え方でもうこれ1台でやることにしました。で、その結果ですね、やっぱりこれその以前というか昔はこれ1台でやってたので、十分その感覚は分かってたんですけど、なんかそれを改めて取り戻しましたね。過去にやっていたことを取り戻したっていう風な感じです。感覚的には。つまり、この MacBook を体に染み込ませることによって、開いた瞬間からフルスピードで自分が仕事をできると。なんかそんな感じになったんですよ。で、これはやっぱり外付けのキーボードとマウスを使っていた時とはちょっと異なる感覚で、やっぱりキーボードが変わるとそれによってそのタイピングの微妙な差異が出るので、なんか微妙にその自分の指の使い方とかを変えなきゃいけないんですよね。で、最初はそのショートカットを打ち間違えたりとか、あとこの辺の配列が全然違ったりするんで、小指のですね、このリターンとデリートの感覚を間違ったりとかね、してたんですけど、そういうのが一切なくなったと。僕文章を書いてるので、特にキーボードが必要になってるんですけど、MacBook 1台で結構仕事をしているライターさんとか、作家さんって結構多くてですね。で、そういうのをリサーチしたりもしました。で、結構多くの人が、やっぱり、あとエンジニアもそうなんですよね。コードを書く人。プログラマーとかエンジニアの方々もですね、キーボードの環境を極力、外で使うときと自分の家で使うときを変えたくないっていう、そういう人たちが多くて、で、その理由を聞いてみても、やっぱり同じ環境で作業をする方が圧倒的に効率が上がるし、で、間違いも少なくなると。やっぱりその学習コストっていうか、慣れるコストみたいなものが、かかってくるし、で、一回それはマスターしてしまえば、僕使ってた HHKB のキーボードとこの MacBook のキーボードの中で、なんとなく使い分けができるようにはなってたんですけど、それでもやっぱり統一した方が、運用的にはスムースだし、シンプルだなって。これはもう普通に考えてわかることで。で、それを改めて、この1ヶ月間実験してきて、自分の中で確信に至ったわけです。使い方に関しても、そして、腱鞘炎に関しても全くトラブルが出ず、むしろ同じ環境でどこでも仕事ができるというところに戻っていったと。なので、今はこの本当にシンプルなスタイルが気に入っていて、で、大体もうなるべくこう置かないようにしてますね、ものをね。で、イヤホンに関してはAirPods 3を使ってるんですけど、これやっぱりノイズキャンセリングの力が結構強くて、で、これももう仕事にはもう必須のアイテムになってますね。やっぱり家の中でもですけど、特にカフェとかそういう公共の場所で作業するときは結構騒がしかったりとか、うるさかったりするんですけど、そういうものを、から遮断できて、結構パーソナルな空間をこれによって作り出すことができます。で、だいたい緩く音楽かけてたりとかする時もあるんですけど、音楽もそんなにかけずになんかキャンセリングだけして、集中するときはこっちに集中してタイピングするみたいなことをやってますね。
だからそんな感じでこれも必須なので、これは大体もう机の上に置いてるんですけど、もう基本的にはこのセットアップで他には何も置かずに、あとはたまにネスカフェゴールドブレンドですねを飲みながら作業したりとか、最近は抹茶飲んだりもしてるんですけど、そんな感じで、最近はこのようなセットアップ、今年はねこういうセットアップで、仕事をしていきたいと思います。もうね2ヶ月近く経つんで、おそらく腱鞘炎の方は予防できてるというか、ならないだろうなっていう感じですねになってますね。で、机の上をこの状態にしておけば、あとはもう出かけるときはですね、自分のバッグに詰めて、でそのまま移動できると、そういう感じになってる。で帰ってきたら、この生活必需品はそのままバックパックの中にしまっておいて、PC だけをこういうふうにセッティングして、家での作業モードに入るっていう、大体そういう感じで仕事をしています。はい。だいぶね、シンプルですけど、なんか元のスタイルに自分の中では戻ったって感じなんですけど、でもやっぱりキーボードとかスタンドの使い勝手っていうのはいいので、あるに越したことはないんですけど、これは完全に自分のライフスタイル的な理由で、やっぱり移動が多くて、で外で、やったりすることが多いので、環境を揃えたいから、PC だけで、やると、そういう感じになったということです。はい。で、椅子はね変わってないですね。これは前回、紹介してるね、チェアです。なんか IKEA のちょっとフェイクな感じのチェアです。でも一応ねレザーで、なんかレザー張りでね質感はいいんですよ。使い込めばちょっと味が出てくる風の感じにはなってるんですけど、で一応高さが調整できるってことが自分の中でのポイントだったので、一応こう高さをアジャストできるようなものにして、でなるべく肘の角度が直角になるような90度くらいになるようなポジションで使っています。でその時若干その足が浮いてくるみたいなことがあるんですけど、そこはちょっとこの辺にねこうかけたりとかして、調整しながらなるべく負担にならないような姿勢で作業をするようにしています。はい。そんな感じです。今日も最後までご視聴いただきありがとうございます。ぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。なるべく電話は7回目のベルが鳴った後に出るようにしたいと思います。チャオチャオ。